あ、入り口は空いてます。使いの人はご注意ください。で、4時半まではここに人がいるので。今日もコニファーできます。
はい、設営完了しました。今日は、埼玉県の、マファラ稲穂山というキャンプ場に来てます。私はもう3回目なんですけれども、今日は一番、上の K4 サイトっていう一番予約の取りにくいサイトが取れました。で、ここ一山丸ごと自然公園みたいになっているところで、この K4 サイトからは非常に見晴らしがいいということで、なかなか予約が取れないというところです。で、今日は今設営してたらポカポカしてて、汗もかいたんですけれども、だいたい今、幕内で20度ぐらいありますね。ただ、夜は氷点下になるという予報なので、今日は、この天幕のモノポールインナーをコニファーの中に入れてですね、電気毛布も敷いて、備えたいと思います。窓というか、幕内の景色はこんな感じですね。おそらくこちらの方が皆野町の、町なので、夜景がきっと綺麗に見えるんじゃないかなと思います。それではのんびりしていきたいと思います。
SL が走ってんな。音だけ聞こえるな。あ、マジか。マジか。ちょっと待ってこれ。うん。うまっ。ごちそうさまでした。秩父錦。
区別純米だね。区別純米。秩父餅初めて食べます。いただきます。柔らかい。マイナス 1.3 度。
す。